はい、レーシングドライバーの祖父義和です。今日はですね、中国のタイヤブランドマックストレックマキシマス DS01 の試乗していきたいと思います。それではタイヤの方を見ていきたいと思います。皆さん見てください。このスポーティーなデザイン、トレッド面もすごく大きいですし、排水性もね、すごく考慮されてて、溝も大きくカットされてます。で、なんて言ってもこのデザインがとにかくかっこいいですよね。この溝の深さ、そしてよく見てみると溝の間のところですね、ここに細いカットも入ってます。この辺りも排水性を気にしてすごく作られているのかなっていうのが見て取れます。そしてですね、この幅広いトレッド面、接地面積かなり広く取られているので、グリップもかなり高く期待できるタイヤなんじゃないかなっていうふうに思います。で、あとは価格ですね。送料税込みで16,020円というかなり格安のタイヤになってます。あとですね、タイヤサイズ2653518というタイヤサイズで、この値段というのもかなり驚きです。トレッドウェアが160ということで、かなりソフトコンパウンドなタイヤになってます。で、触った感じもですね、こうかなり柔らかい印象のタイヤで、ブロックの山の高さもですね、結構高いタイヤなので、発熱性とかもすごくいいんじゃないかなっていうふうに思います。これでね、本当にすごく性能いいタイヤであれば、かなり期待できると思うので、ぜひね、体験していきたいと思います。はい、それでは一般道市場からまずはね、行ってみたいと思います。だいたい40キロから50キロぐらいの速度域なんですけど、少しロードノイズが大きめかなっていうところはあるんですけど、こういうスポーツカーであれば実際ね、気にならない、マフラーの音とか、振動とか気にならない範囲かなっていうふうに思います。今実際履いてるタイヤが265の3518なんですけど、結構ね、扁平は薄いタイヤなんですけど、ブロックの山の高さもあったりとかして、結構ね、乗り心地はいい方だと思います。ウエット性能が高いタイヤなので、溝が多く切ってあるタイヤって剛性がね、少し弱くなってしまったりするんですけど、その辺りはサイドウォールの剛性がやっぱり高く作られてる影響もあってか、タイヤがね、うにょうにょ動いてしまったりとか、そういう感じは全くないですね。街乗りも全然苦じゃないと思いますね。はい、それでは続いて高速道路の方を試乗していきたいと思います。速度でいうと80キロからだいたい100キロぐらいの速度域ですね。一般道に比べるとロードノイズが少し大きめになってるところがあるので、ただやっぱりあくまでもね、かなりコスパのいいタイヤなので、ウエット性能のこととかも考えると十分よくできたタイヤじゃないかなっていうふうに思います。レンチェンジした時の車の、タイヤの追従性とかね、その辺りも特に気になるところはないので、値段から考えたらかなりよくできたタイヤじゃないかなと思いますね。でも意外と速度を上げた方が風切り音とかもね入ってくるので、そこら辺がうまく相殺されてタイヤの音が気にならなくなるのかもしれないですね。乗り心地に関してもかなりいいと思います。硬さもねそんなにないですし、変にタイヤ取られることないですし、へこみに落ちてもね極端な突き上げ感とかはないので、その辺りはブロックの山の高さであったりとか、ショルダーの剛性感のバランスがねすごくうまく取れてるんじゃないかなと思います。すごい安心して走れるタイヤだと思います。このぐらいの速度域でも全然気にならないんで、例えば今日はドリフトの市場になりますけど、ミニサーキットとかね、その辺りとか走っても比較的走れるタイヤなんじゃないかなというふうに思います。これは長距離とかもすごい楽なんじゃないですかね。はい、それではですね、筑波サーキットジムカーナ上でこの GR86 ターボ、まずはね定常沿線回からしていきたいと思います。どんな感じですかね。意外と剛性感ある。しっかりタイヤのグリップも感じれるんで、縦横のバランスもすごく良くて走りやすいですね。トレッドウェアが160っていうことだったので、ちょっとタイヤがソフトコンパウンドすぎるかなっていうのも思ってたんですけど、タイヤの剛性もしっかり保たれてるし乗りやすいですね。86ももうエンジンのレスポンスもすごくいいし、2653518のタイヤをこんなに回せるなんてすごいパワーだな。乗ってる感じね、ブロックの剛性不足みたいなのは全然感じないですね。ちょっと速度域上げたところも見てみたいですね。タイヤが横に流れようとしてるのか前に進もうとしてるのかの違いもすごい分かりやすいタイヤです。いいね、テンション上がりますね、このタイヤ。じゃあ続いて8の字行ってみたいと思います。
結構ね縦横のグリップのバランスがいいタイヤなので8の字もコントロールしやすいんじゃないかなと思います。今実際タイヤのね表面もちょっと見てきたんですけど、変にねブロックの飛びとかもないし、結構いいタイヤなんじゃないかなっていう期待ができます。おー、やりやすい。すごい。熱だれ感も全然ない。うわー、コントロールしやすい。これで16,020円でしょ。ちょっと安すぎるんじゃないのかな。いやー、今8の字ねやってみましたけど、すごいコントロールしやすいですね。煙もたくさん出るし、めちゃくちゃかっこよく走れますね。ちょっとね振りを大きくいった時に少しサイドの剛性不足というか引っかかりみたいなのがちょっとあるといいかなっていうシーンもあったけど、 D1 の登録タイヤにもね申請されてるタイヤなので、実際競技に出て使うこともできるタイヤなので、そこはエア低く使って、ライバルと戦っていくっていうこともできるんじゃないかなと思います。はい、今ねリアのエアをちょっと落としてもらって、続いてサーキットを想定したレイアウトにパイロンを今並び替えてもらったので、今回は3速まで入るレイアウトになってると思うので、実際に走行していきたいと思います。狙いとしてはコーナーの進入とかで深い角度に持っていった時にちょっとリアの横方向の粘りを出したいなと思って、さあどうでしょうか。お、いい感じ。もう3速でもちゃんと蹴っていってくれるし、いいね。タイヤちょっとエア低めで走るのもいいかもしれないですね。ショルダーの部分がちょっと丸い形状になってたので、そこら辺がね横方向の引っかかりに対して影響してるんだと思います。やっぱりパワーない車とかであればエアをちょっと高めに張ってあげて、そのショルダーをねあまり当てないようにしてあげるといいと思うし、このね86ターボみたいに340馬力ぐらいある車であれば、そのショルダーをね当てるようにちょっとエア低めにしてあげて、引っかかり出してあげるとコントロールもしやすいんじゃないかなと思います。トレッドウェアがね160って言ってましたけど、全然そんな感じじゃないですね。走り始めてねこう作動温度も低い60度からグリップが出てくるタイヤっていう風に聞いてたので、ちょっとドリフトしてると垂れちゃうかなっていう印象があったんですけど、だいぶその辺りも垂れに対しても強いので、対応してる温度域がね広いんじゃないかなと思います。楽しくてずっと走りたくなっちゃうねこれね。これちょっと自分で買って履きたいですねこのタイヤ。はい、ということで試乗の方が終了してきました。正直言ってかなりコスパのいいタイヤだと思います。1本あたり16,020円ということだったんですけど、ちょっと値段なりのタイヤかなっていうふうに思っていたんですけど、かなり僕的には高評価なタイヤでした。実際街乗りではタイヤのブロックの山の高さもあって、乗り心地もすごく柔らかくてですね、ちょっとこうギャップとかをね踏んだ時の突き上げ感とかも比較的少なくて、すごく乗り心地のいいタイヤだなと思いました。続いて高速道路を試してきた時なんですけど、正直言って80キロあたりでは少しロードノイズが目立つかなっていう印象もあったんですけど、それ以上の速度100キロぐらいの速度まで来ると、今度風切り音とですねロードノイズと一緒にこう重なってくる感じになって、あまりこう目立たない感じになってきたかなと思います。で実際やっぱりねそのロードノイズの原因になってるのも、おそらくタイヤの溝の太さが原因になってると思います。でそのあたりはウエット性能とのバランスになってくると思うので、ウエットでの性能の良さを取るか、ロードノイズを取るかっていうあたりで、そのあたりにこうかゆいところがちょっと出てくるのかなっていうのは正直思いました。ただですね、街乗りの走行と一緒で乗り味とかもすごく乗りやすいですし、速度域がね上がってきたところでも、実際こうトレッドのよれとかでレーンチェンジをした時とかのステアリングレスポンスの悪さとか、そのあたりも出てくるかなって正直思ってたんですけど、そこら辺も全然気にならない範囲だったので、かなりやっぱりコスパがいいタイヤだなと思います。で続いてジムカーナ上のドリフト走行なんですけど、実際ねドリフト走行してみた時はこれはねかなりいいタイヤだなと思いました。まずねこれだけブロックが大きいタイヤだと、かなりドリフト走行を繰り返しているとどうしてもブロックが飛んでしまってタイヤのね表面が剥がれたりとか、そのあたりが懸念されてたんですけど、そういうことも全然ないですし、実際こうブロックの山の高さっていうのがコントロール性の方にもすごくいい仕事をしていて、どこが限界値なのかとか、あとはちょっと限界を超えそうになった時に踏ん張ってくれる、耐えてくれる
横方向のスライドへの粘りとかですね、そのあたりがかなり良かったです。実際ですね、トレッドウェアが160っていうこともあって、タイヤの表面のコンパウンドが柔らかいところもあるのかなと思ってたんですけど、そこら辺のバランスもかなり良くてですね、ドリフトをずっと続けていった時にタイヤがねボロボロに崩れてしまったりとか、そういうのも全くなかったので、最後まで綺麗に使えるタイヤでかなり良かったなと思いました。トレーニングよくドリフトとかやるんですけど、実際自分の車でもちょっと履いてみたいなって思うような、そんなようなタイヤでした。あとですね、何よりやっぱり値段がかなりこのタイヤおすすめです。1本あたり16,020円っていう風に言いましたけど、4本でも64,080円になります。これがね、なんと送料込みで税込みの値段になります。なかなかね、やっぱこれだけのコストパフォーマンスいいタイヤっていうのはないと思います。あとですね、ドリフトの方だけではなくてグリップでもかなりこのタイヤ使えるんじゃないかなと思います。夏場のね練習用タイヤとして使ったりとか、そのあたりはかなりサーキットのグリップ走行でも使えるんじゃないかなと思います。このタイヤ気になった方はですね、ぜひオートウェイのホームページの方から購入することができるので確認してもらえたらと思います。本当おすすめです。ぜひ試してみてください。ありがとうございました。